はい。今週お届けします、グラチャン放送局は、林ライス陽太選手に来ていただきました。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。大丈夫？大丈夫だと思うよ。大丈夫ですか？このまま放っておけ全然ば。大丈夫です。画質いいし。どうですか？調子の方は。まあちょっとコロナもあるから、ね、気をつけてやって。なんだけど。調子はいいです。あれはこう、サプリとか取ったり、自分の免疫力高めたりはしてるの？そうですね。サプリは、プロテインと BCA ぐらいなんですけど、減量中はなるべく、取らないの？皆さんだと思うんですけど、サプリ取フリー。るとやっぱり落ちづらいの？サプリとか取ると体重とか。そういうことはないんですけど、ちょっと急に試合前からサプリ始めるのも、ちょっと様子見てからにしようかなそういうとことかか。感じ前さ、みんなで会ったじゃん、大阪まで。す。はい。はい。すで、やっぱ匠さんすごいね、あの人。ごいですね。はい。間絶対違い教ない。わった方がいいと思うよ。そうですね。はい。ちょっとまだ、みんななんかいろ全いろ。然、俺も最後、あれ？やばい、熱かな？熱は出てないんだけど、はい。もう、喉が痛くなって、やばあいと思って、サプリバンバン飲んで、アミノ酸バンバン飲んで、あ、はい。はい。なんか、次の日起きたら大丈夫、治ってたね。なんともなかった。あわかんないけど、アミノ酸大事みたいだから、だけど。まあまあ、林くんね、前回、藤村くんに勝ってからの試合。そっか。今回、大宮選手になりましたけど、はい。どんな印象ありますか？もうグラップラーで自分のやりたいことをぶつけてくるタイプだなという印象ですね。グラップラーだったり、前回の試合を打ち合わせたけどね、大宮くん。打ち合ってましたね。もう、寝技に自信があるので、打ち合いもできるっていう印象ですね。どうなの？研究したの？今回は。それなりに。そうですね、動画上がってるのは、見させていただいて研究してます。まだね、彼2試合しかやってないからね。はい。ただね、アマチュアの試合見た？木下選手やった。ちょっとそれは見れてなくて、YouTube に上がってるんですか？ YouTube で木下選手と大は宮い。優勝が出てくる。ちょっとまたそれも確認してみまあます。3年前、2、3年前の試合だけど。ああ。だって木下選手1本取られてるからね。それがすごいですね。階級ね、70キロなのにね。たそうだです。まあ、穴はあると思うから、はい。経験はね、林くんのが上だと思うんで。面はあれだと思うんだけど。今回に向けて、こう、特に取り組んだし、練習法とかあったりするんですか？これを試合でやろうっていうのは決めてるんですけど、試合前なんで、ちょっと気分づけにしてますね。はい。れ、林くんは今は、ジムの代表何店舗やってんの？一応パラエストラ、東大阪で僕はほとんど働いてるんですけど、パラエストラ森屋っていうところの代表をやらせていただいてて、で、はい。ここの、オーナーはパレスチナ東大阪と森の宮をやってるので、オーナーはい。さんですよね。で、そうでオす、ーナーそうです。さんはい。で任せられて代表でやってるってことでしょ？そうです、はい。そっか。でも、今回、まあ、今日、皆さん、8月4日の木曜日なんですけど、グラチャンのチャレンジのチケットがまた完売になっちゃって、自由席に。チャレンジのチケットがもう完売なんです。で、100枚以上売れ、100枚以上売れてるの、E プラスで。えで、昨年当日、もう130枚売れてるから。ちらの試合の人気が
や、い多うの分は、普通にお客さんで見れるのと、あと、ケージなのと、でも選手そんなチケット売ってるわけじゃないんですけど、まあ、選手も E プラスで買ってくださいって言ってんだろうね。まあ、それは、はい、俺もそう違う。してもらってるから楽だから。さっき岸本くんから連絡あって、コブラ会の、買いますかって来たんだけど、いや、もうこの時期は E プラスでって言ったら、見たら売り切れだったから。だからもう当日券は結構、当日券もあるから、E プラス分が完売になっちゃったって感じかな。アマチュアすごいな。だからもう来年2回やるかなと思ってんだけど、まあ、アマチュアだけ単体って言うと結構経費かかっちゃうじゃん。高みも。あと、アマチュアが結構高いんだね。参加費。8000どうすんでしょ？そうですね。はい。それぐらいだっうたちと思い5500円じゃん。ます。はい。1500円はかなり、でも辛いよ。辛いよ、でも。ありがとうございだって経費はさ、シュートにます。かかってるもん、絶対ね。はい。ああ、そうですよね。ケージ用意して。でもシュートより安くはしようと思ってるけど、ちょっと来年もうちょっと上がるかもしれない。6000円とか。シュートよりは安くすると思う。その代わり、会場と、ね。ケージっていうのにこだわりたいなと思ってて。もう選手は絶対ケージでできるっていうのは嬉しいと思うので、ねえ、自分はちっちゃかったりするけど、あれだったらね、結構大きいからね。そっかそっか。どうなん？今回はちょっと、どんな試合になりそうだと思いますか？どっちがやりたいことをやれるかかなと思います。やりきれた方が勝つかな。もちろん僕がやりたいことやりきってどうなの？勝つ。練習は結構できた？そうです。まあ、ちょっと仕事がバタバタしたりで、忙しくはあったんですけど、自分の練習はしっかり、コンディションに含めてできたかなと思じゃあ先輩のシアンから何かやれた？いつも林くんが葉っぱかけられてるじゃん。はい。ここ絶対勝てよっていうのは言われてます。まあね。まあ、勝ったら変わるぞ。何か変わるぞってことだと思うんだけど。厳しい、思案は。練習メニューはきついんですけど、まあ、強くしてくれるなっていうところでみんなついていってます。考えてくれるんだ。一緒にいろいろ。そうですね、はい。じゃあ何でも視野が10持つようになってか、あまりそんな、会う機会も減った感じ？会う機会は減りましたね。週1回、練習に行かせてもらってるっていう。あ、行ってるんだ、あそこに。ああ、そっかそっか。なるほどね。まあね、視野が林くんを可愛がってるからね。可愛がっていただいてるんで、結果を見せたいなというところですね。どう？グラチャンに来て。まあ、もともとずっとシュートだったと思うんだけど、シュートは、大阪でしょ？シュートはほとんど試合してたの。大阪です。はい。まあ、やっぱどうなの？東京と行くと違うの？東京でやってるって言って違うの？そうですね。やっぱり、